そこにいるんだね、鹿が。どうせ。気をつけてね。このままね。気をつけて。頼むわ。そっから上がってくる。上がってそこの、それ上がってさ、お墓の斜めから上がって、上上がっていっちゃえば。気をつけてね。お願いします。そこも結構崩れてるね。そこも物が結構降りてるよ。じゃあね、お願いします。そっち口が軽いから騙されないでね。おい、レビー、レビー、レビー、下がっちゃった。ああ、ちょうどいいサイズだ。80キロぐらいかな。うん。はい、お疲れ様です。よかったね。てるちゃんおめでとう。よかったね。なんかさ、音量機なんか飛ばすね、おい、ずいぶん。おーい。お疲れ様。はい。あ、わかったわかったわかった。そう、それいいでしょ。